歴史とはこれ、人生の道しるべなり。どうも、日本の文化力チャンネル読み人立世です。聞き人ブランベンです。さて、光る君へ第7回解説ということで、いや僕ね、一番最初思ったのが最初の道長のシーンですよ。おお、うん、直秀をいた道長がね、人をいたのは初めてゆえってすごい戸惑ってたじゃないですか。だいたい大河ドラマの主人公クラスの人って最初の先例としてもう人を初めて殺めた罪悪感に苛まれるっていうのが定番なんですけど、今回はまあでも殺めてはいないですけどね、まあバッチリ入れてきたなっていう、そういうまあ小話なんですけども、いややっぱり真宙さん返事書かなかったですね。まあ、前も言いましたけど、当時は男性からの恋文に対して女性が少しでも返事してしまうと、まあ、交際 OK のサインを出してしまうことになるということで、まあ、だからこそ脚本上も返事を書かせることはできなかったんやと思いますよ。お、うん、でもなんか切ないですよね。こう真宙さん、自分の命に使命を持たせることで道長のことを忘れようとしてるじゃないですか。お、なんかね、あの時代をね、ここまでロマンに富んだ脚本にするってなかなか切ないですけど、まあでもなんか素敵な話ですよね。そうですね。よしこさんがお亡くなりになった時のね、金家と春明のやり取りですよ。あのやり取りって、まあ、現代を生きる人々から見たらやっぱり滑稽でしかないでしょ。確かに。呪詛のせいで人が亡くなったとか言ってワイのワイのやり取りするってさ、うん、でもあれが平安時代の現実的な姿なんですよ。ほんまですか。うん、まあ、前のほら、よりましにしてもそうなんですけど、はいはい、やっぱり医療や科学が発達してない時代やったんで、うん、古代日本からこうね、脈々と受け継がれてるこのシャーマニズム的な力が本気で信じられてきたんです、あの時代。まあ、でもそれにしてもね、春明のあのドラマでの扱いってひどいなと思うのは我だけですかね。そうちゃうかな。そうなんかな。そうなんか、僕だけなんか。おかしいな。いやね、なんでこんなこと言うかっていうと、うん、安倍の春明ってどちらかといえば呪詛をする側というよりは、うん、呪詛によって呪われた人の呪詛払いをする人なんですよ、どっちかといえば。道長やね、実資なんかも春明が呪詛払いしてもらって、で助けてもらってる逸話とかが残ってるぐらいなんですよ。へ、うん、で実際に春明が人を呪詛したっていう記録って我が知る限りってそんな聞いたことないんですよ。お、うん、いや唯一あるとしたらやで、はい、あるとしたらこれ宇治周囲物語の逸話なんですけど、はい、ある日若い僧侶たちが安倍の春明にこう尋ねたらしいんですよ。式神とか使って人を殺めたりできるんすかって。お前なんちゅうこと聞くねんって話やけど、はい、でそしたら春明曰く、そんな簡単なことではありません、ちょっと力を入れればすぐに殺めてしまうんです。できるんですね、うん、虫であればほんの少しの力で殺めることができるでしょう。えって言ったら、はい、僧侶の一人がね、でまたいらんこと言うんですよ。庭にいたカエルを見て、え、まあ、マジっすか、じゃあカエル殺してよって言うたんですよ。仏に使える僧侶がやで。で春明も呆れて、あんたも坊主のくせに罪なこと言わはんな、この私を試すってかいな、じゃあやったるわって言って、そこら辺に生えてた草をね取ってきて、でなんかこうブツブツ呪文みたいなの唱えて、でカエルの方に投げてんて、ほらその草がカエルの上に乗った瞬間にカエルは押しつぶされてぺったんこになったらしい。怖、うん、でその様を見て若い僧侶たちは恐れおののいたっていう話です。怖いわ、若いな、うん、というような、まあ人じゃなくてカエルを殺めたっていう話なら確かにあるんです。おまあ、でもね、春明って坊主たちに、まあ、聞かれた時こうも言ってるんですよ。生き返らせる術を知らないため殺生の罪に問われてしまいますと、うん、だからそんなことはしませんって、ね、まあ常識的というか真っ当な答えですよね。そうですね、うん、だから本当の春明はあんな大河ドラマみたいに
攻撃的な呪詛をするような人ではないということをこの一陰陽師ファンの我は申し上げておきます、うん、はい。さて今日の山岳は山岳師のブランベンさんとしてはどう思われました？なんか内容がちょっとわからんところがあったんですけど、うん、まああの真宙さんの脚本なんですけどね、あれあのほら猿と狐が出てきたじゃないですか、はい。でまあこれ山岳の内容と直接つながるわけじゃないんですけど、あれなんですよ、あの紫式部集に一首猿が出てきてるんですよ。あの紫式部が越前から都に帰る途中に福井県の山奥に呼び坂って言われるえらい難所があって、でそこ通るのにすごい往生したらしいんですよ。でその時に猿の大群に遭遇して、なんかこんな歌を詠んだらしいんですよ。マシもなお落ち方人の声交わせ、我腰はぶる他語の呼び坂ってね。でどういう意味かっていうと、猿たちをこの呼び坂の名にふさわしく遠方にいる人たちと呼び合って、私が無事心をここを通れるように祈りなさいっていうもんなんですけど、はい、思いつく限りはこれぐらいなんですけど、特にまあ関連はなさそうですね、ドラマとはね、うん。まあ、一応紹介しておくんですけど、まあ、あと狐にしてもね、あのよく源氏物語でもなんか狐ってよく出てくるんですよ、はい、あの夕顔のとことかね。まあ、なんかつながりがあんのかなと思ったんですけど、思ったよりなかったんでまた調べときます。そうなんですね、でね、あの今日のサネスケなんですけど、えらい怒ってましたよね。怒ったっす ね、あれね、義親が理不尽な出世したことにぶち切れてね、あれね、はい。まあ、あの前から伏線はあったけど、よっぽどこの二人仲悪いなっていうのはありましたけど、うでもサネスケさんそのことを日記に書かれてはって奥さんに言われてたけど、結局日記には書くまいって突っぱねてたやん。おあれ実際にね、確かに実助さんってあの人の日記の小遊記には義親が出世したことに関しては確かに書いてなかったと思うんですね、僕が知る限りでは。でもね、その3年後に藤原の忠信の、 あのお兄さんの藤原の実信っていう人がいるんですけど、はい、その人が実助を差し置いて参議になった時があったんですよ、今回の義親の時みたいな、はいはい。でその時にはブチ切れてなんか日記に書いてる、なんでか知らんけど、でその時もあのごちょごちょ言って、で最後なんか道理なきにいるって、でこんな道理のない話があるかって、なんかもうえらい剣幕で日記書いてたんですよ、あれなんで実信の時は日記に書いたんやろなって思ってたんですけど、いまいちよくわかんないんですよね。まああの客観的に見るとあれですよ、義親と実助は確か同い年やったかな。で実信はちょっとやっぱ年下やったんですよ、年下に先越されてよっぽどムカついたかもしれないですね。そういうことですか、まあでも今回の山岳ですけど、後になってね、荒くれ者が出動してましたね、あれ。ああそれがちょっと気になるですね。気になりましたよ、はい、あれなぜ止めないのだって道長が珍しく焦って怒ってたじゃないですか、はい、めっちゃ怒ってましたね。怒ってましたね、あの珍しくね、うん、あのね、当時ね、身分の高い人の家にはああいう強者って呼ばれる、まあ、今でいう武士の原型みたいな人たちがいたんですよ、うん、で大体揉め事が起こった時はあの人たちがもう出動してたらしいんです。へえ、当時 あの貴族の日記には誰々の家がぶっ壊されたとか、うん、誰々が殺されたとかよく書かれてるんですけど、大体実行犯ってその貴族本人じゃなくてその荒くれ者たちがやってるんですよ。そうなんですか、要は貴族の本たちが命令して、で荒くれ者たちがあえて突撃しに行くっていう、そういうパターンですね、はいはい。あれなんでああいう風になったかって言ったら、あほら金家も言ってたでしょ、人を殺めるなよって、はい。まあ、だからこれも汚れの概念がよく表現されてるんですよ、自分の 手を怪我してはいけないってやつね、だからああいう武士の人たちって、武士じゃないわ、ああいう強者の人たちってもうものすごく気の荒い連中やったわけですわ。だから道長ももうああこいつら生きよったってなって、はい、でもうこいつらが行ったらもうほんまにえらいことになるわ、あいつらボコボコにされよるわって、もう直感で分かったんやと思います。ほんであんな焦って止めなかったんだって言ったんかなと思うんですよ。今回打球って出てきましたね、打球、あれ見て思ったのは、あの
馬に乗ってる道長のシルエットだけ見たら ラルフローレンのロゴそのまんまやんかってツッコミ入れたくなったんですけどね。かっこよかったですよ、ね、うん、あれも本当に西洋のポロそのまんまでしたね、まあ、ボールを相手の球門に入れて競うっていうやつなんですけど、うん、あれ今回は気晴らしに打球でもやるかってただのも言ってたじゃないですか、はい、なんか野球やろうぜみたいなノリで言われてたけど、うん、実際はあれなんか端午の節句の時に行われる宮中行事の性格が強かったみたいよ。へ、うん、端午の行事っていうぐらいやし、なんかちまぎでも食べながら貴族たちは優雅に観戦してたかもしれないですよね。まあ、実際でも宇多天皇の時代にはすでに端午の節句にちまきを食べる習慣があったらしいんですよ。宇多天皇でもずっともっと前の時代の人なんですけど、まあでもそれにしてもあの貴族の女性たちですよね、はい、キャキャ言ってたやつ、あの高校のサッカー部の練習をキャキャ言いながら見てる女子高生の姿そのまんまでしたね。もうなんか現代やなって、こんなところにもこの現代のメタファーを取り入れてるっていうね、またあのいかにもこう大河ドラマが好きそうな演出ですよね。いいですね、うん、あとあの打球見て思ったんですけど、これねあの戦国時代のが好きな人ならよく聞く話だと思うんですけど、はい、平安時代はあの道長が乗ってたみたいなちょっと大きめの西洋馬じゃなくてもっと小さかったらしいですね。へえ、でもあれあの西洋あれ僕最初西洋馬って思ったんですけど、どうなんかな、だいたい当時の日本在来の馬って全高でいうとだいたい130センチぐらいだったらしいんですよ。130、うん、でそれに対してペルシャ馬とかやったら、あの要は西洋から来た馬ねやったら170センチから2メートルぐらいあったって、もうだから 4,50 センチ以上差があったらしいんですけど、ね、なんかその割にはほら最後の大河ドラマ紀行で出てたあのね東北地方の馬いたじゃないですか、あれ南部馬かなんかやと思うんですけど、あれ割となんか大きく見えましたけどね、うん、足も割と細くて長かったし、うん、なんかね日本在来の馬って僕の中ではもっとちっちゃいイメージがあって、うん、あのほら昭和の時代に母を訪ねて三千里っていう漫画あったじゃないですか、うん、であれに出てくるあの主人公のマルコが乗ってたようなあのポニーの体型のああいうのを想像してたんですよ。そうなんですね、うん、あれ想像してたの思ったら割となんか普通に大きかったなっていうふうな風に思ったんですけど、まあただそれはねあの大きさだけの話であって、はい、まあ、実際見た目はあんな漫画みたいなんじゃなかったと思うんですけど、でもまああの時代のね、南部馬、今言った南部馬とかあと東北地方で飼育されてた馬なら割としっかりしてたらしいです、はい、というのはあの日本の馬ってなんか世界最強 の騎馬民族と言われたモンゴル民族が乗ってた馬と同じ DNA を持ってるらしいんですよ。おー、調べたんですけど、だから割とがっちりはしてたと思いますよ。おー、うん、まあ、それに当時の人って平均身長って150センチ台やったらしいし、まあ、たとえちっちゃい馬乗ってたとしても割とそんな違和感はなかったんちゃうかなって。なるほど、よくドラマでねああいう西洋の馬が取り入れられてるっていうのはやっぱり迫力のあるシーンを撮りたかったっていうのもあるし、まあ、あと今の俳優さんってみんな背高いですからね、うん、ね、いやそれとね第2次天代の品定めですよ。第2次です。第2次1回目前ありましたよ、1回。ああ、うん、あの天代の品定めってね、あれは夜じゃなかったけどしっかり雨降ってましたもんね。確かに降ってました、めっちゃ降ってましたね。めっちゃ降ってましたね、うん、あれでも雨降ってた時のねあの辺から僕ちょっともしかしてやるんかなと思ったけど、ほんまにやるとは思わなかったですね。天代の品定めってもうこれ以前にも出した動画で散々紹介はしたんですけど、うん、金刀が言ってた通り当時の貴族男性はね愛とか恋よりも向こう入り先の女性の身分をやっぱり割と気にするんですよね、うんうん、あ気にしてたんですよね。まああのちょっと下世話な話になってしまいますけど、ゆくゆくは向こう入り先の財産がね自分の元に転がり込んでくることだってあるわけやしね、うんうん、しかもほら貴族の子供って基本的には母親の親元で育てられるじゃないですか、うんうん、やっぱり女性の親元に対して叱るべき身分を求めてしまうわけなんですよ。なるほど、それは女の子やったら将来天皇に受胎させんとあかんっていう使命というかもありますからね。お、うん、いやでもそれにしてもねあの
金刀はあの天与の品定めの刀の中将と様の神を足して二で割ったような発言してましたよね、はい、あの中流階級の真宙のことを指して、女はああいう邪魔にならないのがいいんだって、ね、実際天与の品定めで、あの源氏物語のね、うん、刀の中将は中流階級の女がいいって言ってましたし、うん、で様の神は不愛想でも落ち着いた女がいいって言ってたんですよ、はい、だからまあ今回ね、あの それらを足して2で割ったような発言をああいう均等にさせたんかなって思うんです、うん、まあ、あのちょっとそや僕甘いの品定めって勝手に進めてるけど、 あれはだからね、光源氏と遠野中将とあと様の神っていうあの3人が雨の夜にこう光源氏の部屋に集まって女性貴族たちの品定めをしたっていう話なんですけどね、はい、まあ、そのオマージュをこれまた光る君で2回もやったと、おっていうことですわ、まあ、これはちょっと復讐やったんですけど、まあ、でもやっぱりちょっとね、今回それで傷ついてしまった真宙さん、かわいそうでしたね、ちょっとかわいそうでしたね、最後直秀だけが気づいてたけど、あの、うん、真宙の存在に。さて、いかがだったでしょうか、まあ、今回も我々物語の趣旨とは直接関係のないようなね、あの春明の逸話とか、あと馬の話とかをちょっとしちゃいましたけど、まああのドラマの解説って、まあ、いろんなところでなされてるからどうしても似てくるわけじゃないですか、はい、だから我々は少しでも視聴者さんに違う視点で光る君への魅力を伝えたくて、まあ、あえてこういう話もちょくちょく入れたりはしてます。まあ、これからもそんなちょっと下道で一風変わった光る君へ解説をするように心がけていきたいと思いますので、もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンをお願いいたします。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。日本の文化力。それではさらば、いとま申して。姉家さんにお父さん、ためときさんが今の帝が自分のことをめっちゃ信用してるから、うん、患者を辞めさせてほしいって言ったじゃないですか、うん、はい、言ってましたね。あのさらっと金家さんも、うん、そうか、辛かったな、じゃあもうこれまでにしようか言って、うん、なんか優しいなと思ったんですけど、うん、あれってほんまにああやってもうええかみたいな思ったんですかね。金家ってやっぱり食わせもんですよね。食わせもん、うん、あの人ほんまにね、本音を出さないというか、あ、心の底からもういいよなんて絶対思ってないですよ金家さん。あ、やっぱそうやんな、うん、あ、もうこいつ使えねえな、もうええわって思ったんじゃないですか。そっちなんかな、うん、って思いますけどね。もう、あ、こいつ多分完全に火山天皇に心移ってしまいよったなって思ったんじゃないですかね、金家さん。この後のやり取りがちょっと気になるんですね。どうなっていくんかが。そうですね。もう相手は言わないですけど、ああ、ここからあのほら藤原の信孝さんもえらい怒ってたじゃないですか。はい。絶対金右大臣側についとけと言ってました、ね。そうですね。うん、はい、言ってました。言ってましたよね。めっちゃ怒っとったですね。うん、あの伊藤さんもなんか、うん、めっちゃ泣いとった。援護射撃で言ってたじゃないですか。ああ、まあまあ伊藤さんはね、あの人はもう自分のことしか考えてんやろうから。そうかもしれない。ええー。それはもうまたあの貧乏暮らししたくないわっていうところで言ってたんやと思いますけど、うん、あの場では政治的には絶対にそれは右大臣側についといた方が良かったと思うんですけど、うん、まああの為時さんはとことん不器用なキャラクターで貫こうとしてるんですよ、おそらく。ああ、うん、まあ、自分にまっすぐ生きてはるみたいやから。そうですね、あの人ね、溜めときってやっぱりちょっとそういう頑固なところもあるかもしれないですね。うん、ちょっと容量悪いのかな。容量、まあ普通に考えたら容量悪すぎですけどね。もうあそこはもう、ね、どう思うが平心抵当で金に使いとく方が絶対得やったと思うんですけど。ほんまですよ、うん。あとどうですか。あとはね、最後のあの真宙さんが道長さんから あのラブレターを焼いてたところ。うんうん、結局あの天与の品定めで、うん、あの真宙がその傷ついてしまってちょっと場所を走り去ってしまったんですけど、うん、あれって結局道長もうそう思ったん、そう思ってるんちゃうかっていうことだったんですかね。中流階級の女性をまあ遊びみたいに付き合うみたいなことを思われてたのかなと思って。道長自体はそんなこと思ってなかったと思いますね、うんうん、ただね、あのほら前回のっていうか今回もそうでしたけど、伊勢物語 の, あの
歌あったでしょ、はい、うん、短歌で、はい、あそこには神の垣根を飛び越えてでもあなたに会いに行きたいって言ってたじゃないですか、うん、だからあの神の垣根っていうのが一つのポイントで、うん、あれ結局道長は高貴な身分で真宙は、まあ、要は中流階級の身分ですわ、あ、つまり身分の違いがあると、はい、もうその垣根が神あの神社 の、 あの神の垣根のように高いからああいう歌を送ったっていう話になってるんですよ、うん、だということはやっぱり道長の中の潜在意識としてやっぱり身分差っていうのはちゃんともう認識はしてたと思うんですね、うん、真宙もだからもうそれをもう分かってしまったんで、うん、でもあの歌見てるじゃないですか真宙さんね、うん、だから余計にもうこの身分差っていうのをもう痛感してしまったのかなって、あの金藤たちの発言とか見ても、ああ身分差を痛感か、そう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 、もうまあこれはもう現実的にそうだったんでね、あの紫式部と藤原の道長って、まあ、同じ藤原氏にしたって全然あの階級が違うわけじゃないですか、はい、道長のお父さんの階級は右大臣で、うんうん、片や為時はあの、ね、頭領階級っていうところなんで、うん、まあ言うても15位の芸とか、あの時そうやったかな、15位の芸とかやったかな、お、うん、まあそれだけの差がありますからね、だからああいうところでもね、この伊勢物語を持ってきたっていうのがすごいうまいなと思ったんですよね、うん、ちなみにあの伊勢物語の身分の高い男の人っていうのは、うん、有原の成平のことなんですよ、うん、有原の成平って超イケメン で、うん、で和歌もうまくて、まあ、あの平安時代 の、 あのスーパーヒーロー的なキャラクターなんですけど、うん、彼もあれなんですよ、あの光源氏 の、 あのモデルになったんじゃないかって言われてる人の一人なんですよ、うん、その辺を採用するっていうところもこれまたうまい演出だなと思いましたけどね、真宙と道長の恋の行方は一体どうなるんでしょうね、これから。その辺もまた楽しみですね。僕が一点思ったのは、あの金家さんとあと安子さんがね、あの男一緒にして寝て、ね、あの金家さん気小さいなと思ったんですけど、あのもう怖いよ怖いよって言ってたじゃないですか。高いですよ。まあまああれはね、あのあれで。まあちょっとそういうところもあるよっていう演出やったのかもしれないですけど、でもねあれね、安子さんって、はい、あのほら影浪日記っていう作品を残してるんですよね、はい、いわゆる金家と安子さん の、 あの結婚する前から、ちょっともう仲が悪くなるぐらいまでの、ストーリーを描いた日記なんですけど、あの日記のストーリー自体はもうあの時代のね10年ぐらい前にも終わっちゃってるんですよ、うん、でその後ってもう確か安子さんって金家とはほとんど会ってなかったっていうか、もうそんなにね関係は持ってなかったっていうことだったと思うんです。あの人どっかでなんか隠居したんやったかな、うん、だからあのねあの時代に金家と安子さんが仲いいっていうのはすごいちょっと僕はほのぼのしちゃったんですけどね、ああよかったと思って、いやあの二人若い時はもう燃えるような恋愛というか、まあ、恋愛もやし、もう喧嘩も面白い、ちょっと面白い喧嘩とかもしてるんやし、ちょっとこれに関してはねちょっと動画にしたいぐらい面白いんですよ、あの二人の関係って、はい、だから絶対動画にしてやろうと思ってるんですけど、うんうん、だからここではあんま言わないですけどね、だからあの安子さんと金家のあのシーンは僕はなかなか面白かったですけどね、うんうん、ああなんかいい子いい子してるって、ええ、まあだからあの二人の関係としてはちょっとああいうので良かったかもしれないですね。安子さんってほらすごい才女やったんですよ、才女やったしで本町三大美人って言われてるぐらいあのすごいお綺麗な方やったらしくて、そうなんですね、うん、だからもう金井も必死で口説いてやっと口説き落としたっていうね、それを何もう目かけにしてしまったっていうね、なんかひどい話やなと思いますけどね、それはひどい、うん、まあ、あの安子さんはまだもうちょっと出てくると思うんで、これからどういう風に展開していくか楽しみなんですけどね、うん、道綱さんももともともちろん安子さんはもう道綱さんが全てらしいんで、言ってましたね、三つなって、うん、盗賊がな、うん、最初に出てきた盗賊が、うん、あのなんか貴族の屋敷から奪った金品を、うん、庶民に分け与えてた、うん、あれはどういうことなんやろうなって、あれ義賊ってやつやね、義賊、うん、あの義に厚いの義に盗賊の賊って書いて、
あれ平安時代からあんなあったんかな。よく時代劇とかやったらネズミ小僧なんかがそうやん。おあの小判巻いて、小判巻いてたっけな、うん、あの巻いてたやん確か。あれ小判巻いてたのは石川五右衛門やったっけ。石川五右衛門もなんかそんなんしてなかった。ああ、しとったみたいやけど、うん、昔からああいう義賊っていたんかもしれへんね。あの金持ちからいろんな高価なもの取って、で庶民に分け与えるっていう。あの最後の打球の時の着替えてる時にあの道長が気づいてしまった。ああ焼き図ね。はい、お前かみたいな、もしかしてお前やったんかみたいな感じになっとったから。あれもう気づいてしまった以上は、うん、あのままじゃ済まないでしょ。どうするんや次。いや済まへんやろなと思いますけど、絶対あれなんかのフラグなんですよ。いやどうなんやろな。いや僕最初からあのね、直秀があの打球に参加するっていう時点でなんかあんのとか思ったの最初から。案の定ああいう流れやったかっていう。だってどう考えても不自然じゃないですか。なんでいきなり弟が見つかんねんで。弟言ってたな。弟言ってたやん。いや彼確かに10人ぐらい目かけおったけど、そんなある日突然弟見つかんねんって。ほんまに弟かもしれん。でしかも普通に溶け込んでたしね、うん、あの忠信さんとかに。いやまあその辺がドラマで面白いですよね、うん、まあね、そんなもんかな。そんなもんですか。そんなもんかな、はい、じゃあまた来週から頑張りましょう、はい、来週ちょっとあのブラメンさん来週から忙しいんですよね、うん、もしかしたら来週の解説からはあの一人舞台になるかもしれないですけども、まあ、あのこれからも、続けていきたいと思いますので、またご視聴よろしくお願いします、はい、お願いします。